はじめまして。私はティティウェイと申します。ティティと呼んでください。今、33歳になりました。出身はヤンゴンです。家族と一緒に住んでいます。家族は3人います。夫と息子と私です。でも、今はおばさんと妹も一緒に住んでいます。JNBT ニューヨンと介護の特定医師権に合格しました。今、N3 レベルを続けて勉強しています。だから、7月の JLBT N3 を受けるつもりです。私の趣味は掃除することと歌うことです。特にはコミュニケーションを理解して利用者さんのお幸せをしてあげます。この面接を合格したら、皆様と一生懸命施設の質問と利用者さんのお幸せをしてあげたいです。以上でございます。どうぞよろしくお願いいたします。